皆さんこんにちは。仕事で人生を輝かせるコンサルタント株式会社リンケージ MI コンサルティングの長谷川博之です。今日もよろしくお願いします。今日の動画ブログは魔法の子育てコミュニケーションというテーマでお届けいたします。皆さんはもう子育て終わられたでしょうか。まあ、いくつまでを子供と定義するかにもよりますけど、私の子供はですね、上が37歳、そして下が27歳ですので、まあ子育ては当の昔に終わっています。で、その子育て期間っていうのは、例えば子供が小学生とか中学校、高校生の時、私はほとんどその子育てに参加しませんでした。まあうちの妻が全てを担っていたということなんですけども、ですので、この子育てに関してですね、例えばネットでいろいろ調べたとか、本を買って子育ての情報を知れたとか、まあそういうことは一回もないわけです。ところがですね、まあこういうコンサルタントという商売、つまり、クライアントの社員さんを育てる、成長させるというですね、そういった職務を担った商売につきましたらですね、どうやったらこう人は育つのだろうかとか、どうやったらうまく理解できるのだろうか、どうやったら納得してもらえるんだろうかとか、まあいろんなことをですね、こう考えるようになりました。そこでビジネス向けのですね、様々な書籍だとか DVD またはセミナーですよね。そういったものは部下を育てるテーマだったりとかね、あとは自己変革のテーマだったりとかいろいろありますけども、まあ、そういう本、あとはセミナーにも私参加したことがあります。まあこれは当然プロとしてですね、情報を知れるっていうね、当たり前の活動をやっていたわけです。そしてここに来てですね、まあ、ちょっと理由はですね、自分でも定かではないんですけども、そういったビジネス向けの教育というものではなくて、もっと原点に帰ってですね、子育てというテーマのですね、こう DVD だとか、あとはブログも、子育てのブログなんかを読むようになったんですね。やはり、まあ、子供と大人は違うといえばそれまでなんですけども、まあ、同じ人間ですよね。まあ、それは変わりないわけです。それで今日紹介するのは、ね、この DVD なんですね。あ、光ってますね。ちょっと見えますかね。魔法の子育てコミュニケーションというですね、子育てのプロとコミュニケーションのプロのスペシャル対談っていうね、これがね、40分ぐらいのそんなに長くない DVD なんですけども、テーマがこう10個ぐらいに分かれております。それで登場人物はですね、一般財団法人日本コミュニケーショントレーナー協会の代表理事とトレーナーをやっている椎名則夫さんという方と、株式会社ダイバーシティコミュニケーションズ代表のベビーハグズ保育園っていうのかなの園長でおられます村瀬玲子さんという方なんですね。延べ2000人以上のお子さんを見守ってきた子育てのプロと、年間250講座時のコミュニケーションセミナーを行うコミュニケーションプロの対談なんですね。で、詳しいことはこれで安いんですよ、実は。1500円というね、非常に手に入りやすい価格の DVD なので、詳しいことは購入して見てほしいんですけども、非常にわかりやすく解説してあります。そして見るとわかりますけども、これこのままね、大人にも8割方当てはまるんではないかなということが書かれています。で、子供向けなので非常に優しい感じでね、お二人ともこう喋ってられますので、比較的こう取り入れらやすいとは思います。特に会社で言えば新入社員の方が入社されてきたとか、そういう時に非常に有効ではないかなと思います。ということで今日はですね、こちら、魔法の子育てコミュニケーションというね、この DVD の紹介をさせていただきました。今日も最後までご覧いただきましてありがとうございました。仕事で人生を輝かせるコンサルタント株式会社リンケージ MI コンサルティングの長谷川博之でした。